おし、オッケーかな。オッケーです。はい、みんなの心に、出すともええのは、アビタカランと申します。よろしくお願いします。というわけで、じゃあ早速、続き、やっていこうじゃないの。で、今、どこ、あ、そうだ。思い出した。オッケーオッケー。上に行くんだ。じゃあ、進展があるまでカット。多分こっちだな。オッケーオッケー。だいぶ上行って、パリできたからオッケー。パリができればオッケーです。なんかこのキモいやつ出てきたけど、おお、こいつどうやってパリすんだ。タイミングを見計れ。くっ、わかんないよ、わかんないよ。パリのタイミングが全然わからん。こいつをあいいよ。もうパリの判定が意外とガバガバな。マジ助かる。あちゃー、無事にあのキモいやつ倒したわ。あいつ何なんだろうな、マジ。髪入ってんのか、なんかね、絶妙にキモいし、あの、なんか、ゴムゴムで入ってんのが、さらに気持ち悪さを。白車ホラス、ちょうどいったよ。これパリしてもね、あんましなんか、効かないんだよね。ここ。パリのタイミング分かった。あー、何やってんだ、僕。ここでパリして、こいつはなんか、パリとかよりもなんか、通常攻撃した方が、楽。はぁー！ついてきたぜ、ここによ。館に着いた。ここまで来るのに。いろいろグダって20分ぐらいかかっちゃったからバッサリカットしてると思います。ただそうやけど、お化け雲ソース、お前が来ないと始まんないんだって。この館は多分ここは結構なレベルというか結構難しかったからな。なんかあのキモい髪のやつがほんと強かったからな。だからここはなんか本来最後に来るぐらいのレベルなんじゃないですかね、もしかしたら。多分だけどね。さあさあさあ、もう怖くないよ、もう慣れちゃったからね。お化けもね、慣れたらてんやもんよっていう、てんやもんよってどういう意味かわかんないけど。あるよね、なんかほら、バイオハザードとか慣れちゃったらそんな自分だっていたりするじゃん。あ、どういうこと、いけねえんだが、どうやってこの上行くんだ。今なんか僕、ちょっとね、雑草ストーム応用使ってやったけど、な、今のが規定ルートあったから、全然わかんねえや。まあ、お化けくんもそうっす。まあ、そこで見たまえ。もう僕はね、前回のパートを踏まえて慣れちまったんだ。お前らの恐怖によう。そもそも、お前、そのお化けくんに倒されてねえんだよな。ちょ、この岩塩欲しいんで。こんぐらい余裕を、あっ、ぶちかます浴びたからなのであったが。場所を間違えたのであった。あー、なんでだよ。なんで宝なんで、ふざけんな。はい。まあいいや、解除しとくよ、せっかくだから。お、なんか、装備のあれだ。設計図だ、設計図ゲット。よし、というわけで、あれ、左側来ました。間違えた。こっちじゃねえの。あー、ここスライディングいけたんか。なるほどね。分かりづらい、ふざけんな。まあいいや、いけたなら、オッケーオッケー。よし。さあ、じゃあ、お化けくん。はい、いったったったー。とうとうお化けくんにダメージを。やったー。せっかくだから、このね、使用人の式へ、読もうぜ。3か。3番なんだ。あれ、僕、多分、あと2つで、ここ含めてあと2つなんだけど、僕、手記1個取り逃してんだ、だとしたら。多分、1つ揃わねえぞ。まあ、いっか。三軒の屋敷空き家になった。ケイン様とあの将軍に何か関係があったとしても、私には知りようがない。ケイン様は、執務室からほとんど出てこられない。時には泣いていらしたり、ある時には、怒鳴り声とともに、物を、投げつける音が聞こえる。けれど私は、はい、あ、入れていただけない。一体何が起こっているのだろうか。そして、アビタがめっちゃ神々なのだった。ちょっとダメでしたね。さあ、気を取り直していこうと。よし、来たー。おっしゃー。ここまで来れば、あと少しよ。頑張って、ジョーナシ君頑張って。ここを乗り切れば勝てるんだから。誰に勝てるのか分かんないけど。あれ、道間違えたかもしれない。ここ、どこだ。ん？入るよ。お邪魔します。あったー。なんかのアイテム。うさちゃん、おっす。僕もヘコヘコしていいかな。ダメでしたね。ふざけだって初中期だからヘコヘコしたって、こっちがね、ダスクがヘコヘコしたところで許されるだろ。どこだろ。あ、ここに戻ってくるの？なんだ、じゃあ、ここ行く必要なかったっていうか、僕絶対これ、やり方、ねえ、ちょっと、あれだな、裏技使って行っちゃったようなもんだな。そうなんですよ。脱走ストームってこうやって敵の行く方向に追尾してくれるんで、あの、お化けくんが上にいてくれれば、それを、よいしょ、危ね。お化けくんが上にいてくれれば、そうやって誘導、脱走ストームが誘導されて上に行けるっていう、そういう裏技があったり、裏技っていうほどでもないけど、まあ、ちょっとしたね、小ネタ的なやつがありましたとさ、おしまい。そういうことなんですよ。おばさんのところに戻ってきました。ちなみにね、あれなんですよ。
宝箱手に入れたやつがすごい強いやつでさ、霊体のベスト、頼りなさそうに見えるが防御力を高めてくれる温かいベスト、これがね防御力150やってくれるんですよ。これ作りたいけどゴールドが足りねえな。また今度作ります。はい、いやいや、これは作りたいな。うん、クソ強い。あ、全然足りねえじゃん。素材が全く足りてないですね。結構これ作れたらクソ強いから、うん、あね、これ欲しいね。最後の館着いた。ここまでまた20分くらいかかっちゃった。あ、手記切った。いや、じゃあ、使用人の手記1逃してんな。手記、今朝は隣でひどい騒ぎがあった。何事かと思って、構想を覗いたら、あの証拠がいた。あれだな、なんだっけ。あの、なんか、キモいやつ。部下たちが、隣の屋敷の人々を引きずり出して、銀欠の民の支持者が、どうのと怒鳴っていた。ケイン様にこのことをお話したら1週間分のお給料くださるから荷物を口にしないようにと思ってた。あー、間違いない。フィジットも元気ですね。道中カットしたのは、うん、特になんかいいかなと思ったんでカットしました。特にストーリーもなんもないしね。うん、そういうわけだからカットです。許してくれ。あ、おい、ゲット。絶対正規の取り方じゃねえんだよな今の。まあいいだろう。はい、でこういうとこは上から行って、あ、スライディング、はい、おいおい、急げ急げ急げ、はい、あー、あのガイン欲しい、おい、オッケー、はい、オッケー。早くアイテムはね、やっぱね、何ぼあってもいいですからね、何ぼあってもいいからね、もらっとこ。今さ、もう収録がさ、50分になってんだけどさ、道中ほとんどカットだからさ、これ動画時間今何分になってんだろう、意外とまだ5、6分とか10分いってんのかな。まあ、その分今回は、うん、あんま収録時間に気にせずに、ババーンと収録しちゃっていい気がするな。どうせほとんど勝ったし、道中。うん。いやね、なんか、前とあんま道中が変わんないと、雰囲気があんま変わってないからさ、別に見せなくてもいいかなと思っちゃって。どっちでしょ、もう無言なんだ、許してくれ。はい、というわけで最後のアイテムゲット。よし、じゃあ戻るか、フィジット。That's all of them. I'm sensing a pattern with these items, but we'll let Cora explain. うん、コラに聞こう。なんかさ、一瞬で戻るとかない？ないなぁ。じゃあ手動で戻ります。おっしゃ、コロボさん、お待たせ。ようやく探したで。パート2つ分かけてな、取ってきたぜ。というわけで事情を教えてくれメンス。おめえの音かい。おめえの音かい。These were my husband's. Many long years ago, this was my home. ここ家建てるつつも城しかなかったっけど、やっぱ金持ちか、おめえ。その金をよこしてくれ。今から剣法も同時にしよう、買いに行く。ざっと100冊ほどだな。1冊500円換算にするなら5万円ぐらい。なんかさ、同時にしてさ、ページ数2、30ページじゃん。で、それで500円じゃん。単行本とかってさ、200ページぐらいでさ、400、500円、まあ500円ぐらいじゃん、商業誌はね。2、30ページで500円払ってるけど、なんかもう、今じゃ慣れちゃって安く感じるよね。100冊の同人誌を5万円で買えるって考えたら安いんじゃねって思ってきちゃった、ちょっと。多分ね、うん、獣あるあるというか、そういう同人会話あるあるだと思うんだよね、なんかもう。30ページ500円というね、そういう相場がもう慣れてしまって、もう何も同時なくなってくるよねみたいな。同時しか安いと思うの。なんかあれじゃん、なんか単行本とかのさ、一冊まあ2、300ページあるけど、買いに600円ぐらいする単行本を見ると高っってなぜか思っちゃうんだよね。もう頭狂っちゃった。ごめん、話がここ聞くわ。あら、それ私利益を言ってた。まともなやつじゃねえぞ。Let me guess. ガイアスじゃげー。His name was Gaius. Why, yes. おめえの旦那6年じゃねえぞ。Just a pattern I've been noticing. エロ同人誌のね、そういうレイプもののああいうのって何？非レイパーっていうの分かんねえ。受けにもならねえな、そんなクズ野郎は。よ、ふざけんなよ、およん、およん。まだ生きてんの？いや、はためやくすぎるだろ。生きてるっていうか、幽霊か、生きててるって言うから。そんな悲しいこと言うのは、なんか、獣人のさ、じいちゃんばあちゃんって、なんか、こうやってみると若々しいよな。これから解放するので、ボス戦か！なんであいつ怒ってんだ？ふざけんねん。 Good things he left behind. Rage will become regret.
狙うの？狙うんすか？なんかやってることがちょっとあれだけど。ほらフィジットもビビってんじゃないか。なんだバイブでも入れてんのか。そう小さい股に。Unfortunately, no. The power of those keepsakes will weaken. なるほどね。救うためには戦うしかないという。やるしかねえな。Continue attacking him, and the connection should break. Then I can cast the demon back into the darkness once more. お前悪霊やめて。あら、お前万能すぎるぞ。マジでお前何者だ。あ、これが戦うんですか。セーブしといてよかった。来た悪霊。あ、お前ケインだったんか。思い出しな。どういうこと。そんなに思い出しなあったっけ。危ない危ない。ちょ待って。あべ、とりあえずパリ。パリだ。できたけど、なんか一応、うわー、ゾンビも出てくるのね。あ、このボマーを使おう。このボマーを使って、早く、はい、それで爆発してゾンビをやってください。パリやるか。パリ一番狙いやすいけどさ、なぜか知んなきゃ僕も被弾すんだよな。くそ、ふざけんなよ。これ、これ、あー、1104っていう数値が見えましたね。こうやって、そのフィジットマーク何？フィジット大丈夫か？なんかげっそりしてるよ。あ、これ沈黙っていう状態以上か。なるほどね。沈黙って状態以上何のことかと思ったけど、フィジットが沈黙するのね。口が開けないよね。鼻呼吸でやるしかない。ここで今からしてたんだけど、多分本来どっかで多分雑魚的な沈黙やってくるはずなんだよな。このボス戦出てくるようなイベントではないんだよな、この会話に。なんか可愛くね、フィジット。まあ、それはそれとして。あー、くそ最悪。油断したシャトーラン見つけた。皆さんはシャトーランは、うわーボム右下に落ちている設計図を取ろうとしたところ、シャトーランに見つけたってことでござる。ところがあれでしたね。いったーダメでしたー。多すぎるってばよ。ちょっと、あれだな、フィジットの攻撃を貯めるために。あったーボンミスしたー。いやもう何のために頑張ってる。いやもう多分あれだ、足が、あもうマジ、また2回目だよ、この寸でのところで負けてんの。はい、シャトーランやります。もうなんか2回ぐらい勝ちかけたんだけどな。なんか最後の最後、なんか油断してるわけではないんだけど、なんか立ち回り、なんかこのシャトーランをすることによってなんかゾンビが増えてくるんですけど、ほらこうやってね、このゾンビを倒してないせいで最後最後にね、なんか報復が来るみたいな、そんな感じですね。はい、悲しきかな。じゃあシャトーランの話するか。あ、ダイジェストの時や、ダイジェストの時ってか死んでる時もね、ずっと喋ってるんですよ。でその時何を喋ってるかって言ったら、今この戦術の方法がシャトーランみたいだなっていうことで思いついて、僕ずっとシャトーランの話してるんですよ、同じ話をね。もうかれこれ何回ぐらいしてんだろう、わかんないよ。10回まで行ってない。まあ、10回は死んでないからね、多分だけど、まあざっと5回ぐらいはシャトーランの話してるんじゃない。そんな感じで今ずーっとシャトーランの話してて、もうどうしようって感じ。ほら見て、ほらもうずっと往復してんだよ。そうしたら勝てると思う。本来なら勝てるんだけど、最後最後このゾンビ君に油断して僕は負けてるのがあるんで、まあ、油断は禁物だよねって話です。でシャトーランは、まあ、みんながどんぐらいやれるのか分かんないけど、僕はね高校の頃がね、なんだろう、120いけました。持久走というか長距離の体育の授業の時に雨の日はシャトーランになったんですよ。でその時にね、走るんですけど、なんかね120いけたんだよね。120いけました。はい、記録ね。だから60億って言うんかな、一応そんくらいまでいけてね。だから調子悪い時、お腹空いてる日とかにやっちゃうとね、なんか110とかで止まったりしたんだけどね、基本的に120いきましたね。結構ギリギリなんだけどね。んでね、そう120いって、でなんだっけ、そうそう100、あやべ、チェーンミスだ。120いけてて、けどね、なんかたまにね絶好調の時は体力余裕があって、なんか意外ともっといけるやろみたいな感じのがありました。だから130か40ぐらいいけんじゃない、調子いい日は。まあ今タバコ吸っちゃってるかぶっちゃけ分かんないんだけどね。タバコ吸ってるけど、その割にはなんか他の友達よりか結構走れたりするんで、まあよく分かんないよねって感じで。肺活量きっと落ちてたんだろうなっていうのは思いますんで、まだまだね、もうシャトーランは100億とかもう無理ですね。高校の頃が限界ですね。はい、今だとせいぜい80億くらいで、80億はやばい、160回で記録。多分80回ぐらい行くんじゃない。というわけで、不滅の幽霊って実績を解除して、あい、終わり。やっぱ
コツ掴んでたからもう楽っちゃ楽だったね。ところどころで、ところどころであれだけ凡ミスして死んじゃったりしてたけど、うん、今回なんか他のチャプターと比べて楽に倒せたわ。で闇が焼却できましたか。やっぱアメコミ風だからか知んないけど、マズルが短いんだよな。これがなんだろう、アメコミチックというかカートゥーンチックなあれかな、傾向なんかな。彼女は権力をしたい、友を裏切り、外将軍差し出すなどみたいな。ろくでもねえやつな、おめえ。許されると思ってんのか。おめえが行くのは天国じゃねえ、地獄だ。お前はコラおばさんと一緒のねえ、あの世に行けると思った大間違いだぜ。地獄で後悔しな。せめてお前を地獄に行く前にコラおばさんの優しさを知ることができてよかった。I should have trusted you. I should have told you. I thought you would abandon me. I thought the one good thing I ever had would leave me to die alone. 孤独しか。I'm here now, my love, and I will never leave you again. うちのね、お父さん方の方のね、父方の方のおじいちゃんがね、孤独死しましたね。まあ、結構ろくでもないじいちゃんだったんですよ。孫には優しいんだけどね、あの結構アル中で結構借金抱えまくったりとかで、うちのお父さんそれでなんか中卒で働いたりとかしてたりみたいな、いろいろ大変な目にあってきて、で70代になってもね、なんかアル中が治んなくておばあちゃんとかに怒鳴ったりとかで手挙げたのか分かんないけど、まあ、その結果おばあちゃんが出て行って、離婚ってわけではないんだけど出て行って、でおばあちゃんはなんかお父さんの妹のとこに住んでてみたいな、同居してるって感じで、でおじいちゃん一人でみたいな感じ で、とある時におじいちゃんが害になったって話を聞いて、いやうちのお父さん絶対見舞いに行かんつうか、もう親族誰も見舞いに行かんぞっていうことで、おじいちゃんそのままね、知らぬところで息を引き取ってしまったっていう話がありました。話を聞けば聞くほどね、本当にろくでもない人はたんだろうなみたいな。でそのおじいちゃんがお父さんやったことが今度僕に返ってきてたから、うん、僕も僕で大変な目に遭ってきたからね、そういう点ではおじいちゃん許すまじだと思ったけどね。それでもなんかなあ、これでよかったかなって思っちゃいますね。ろくでもない人だったけど、最後ぐらい見舞いに行ったりとか会いに行った方がよかったのかは分かんないけどな、うん、分かんねえなっていう話でした。急にシリアス話をしてすいませんでした。はい、というわけで山奥に貧血のための支援者が暮らす村があるのね。はい、ヒューズの生存者がオーロラ村へ。ヒューズ君エチチだったからな、あいつ。くそー、あいつヒューズ君も貧血のためだったんだろ、あいつ結婚したかったね。Perhaps you will find your moon bloods. From there, you only. なるほど、そこでガイス将軍を討ち取る。サラシ君の剣してやろうぜ。Then we better hurry, Dust. Ginger's already got a head start on us. But what about the barrier? The work of the demon that imprisoned me, no doubt. ああ、そうだったの。僕はこの体に閉じ込め、トラトラトラ。Twin souls. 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 Twin souls.釣りの魂とは What are you talking about? お前に何を言ってんだっていう意味合いです。2つが合わさり1つになったもの、ジョジョリオンみてえだな、東方ジョースケみてえだ。早く教えろあら教えろ。まあいい、分かった、はい、あ、ごめんスキップしちゃった、あらすまん。 That's alright, dearie.I've not the strength to return home. コラおばさん死ぬんか。コラおばさん。これでよかったんか。おい、その なんだっけ、お前ケインだっけカインだっけ忘れたけど。説得しちゃってくれ。俺がコラおばさんを家に送りたい。俺だね。In return for the deeds you have done here today, but they are all I have to give.ガイス将軍にはこの世界破壊した罪を償わせくれ。オッケー、さらしくじゃあ物足りねえな。とりあえず獅子切断してみんなであれだな、うん、憎べきにするほどあいつは興奮できねえからな。
and the next. じゃあね、みんなで岩投げてやろうぜ。わーい。Reality check. Did we just exorcise a demon from beyond the pale? That we did. Hopefully the two of them finally. じゃあ先に急ぎますか。収録時間がもう1時間以上経っちゃった今日。もう結構今回のパートバッサリカットしてるから何分ぐらいなんだこれ。レベルアップ。あ、一気にレベルアップした。まあそうやけチリハチリに。君の助けでコラを夫を操っていた悪魔を追い払うことができた。ケインは戦争のことを話したのち、あいつケインか。墓場の入り口で山道を塞ぐバリアを解除してくれた。ありがてえ。墓場の入り口、オッケー。じゃあ戻るか。オーユスさん戻ってきたぜ。ああ、バリアは消えたぜ。お前、治療なのか。いや、それほどセックスが楽しめてる。いや、オーユスさん、楽しみプレイさん、長い気がするな。ありがてえわ。いや今日ね、逆に短いけど何発も出すとかそうやって腹もせるよみたいなそういうのも僕ありだと思うんですよね。オーギュさんの体格ならそれもあり。オーギュさん何やどんなセックスをしても似合う気がするな。今日僕はまだまだね、他のチャプターを経てね、もっとエチチなお好きも見つけに行くからよ。オーギュさん、お前はとりあえずね滑り止めぐらいしとくぜ。なんか乗り気だな。オーゲスさん、僕はお前とセックスしかする気がないんだ。すまん。俺出すぞ、よろしく。あ、ここか。なるほどね。そういうことね。オーケー、オーケー。こうやっていけるのね。たぶん、ここのことでしょ？だよね。で、バリアがウントラカンター言ったけど、こっち側もしかして。来たー！あ、チャプター4に入った。早いな。チャプター3早かったね。真実、トゥルース。あれ、トゥルースだよね、真実って。合ってるよね。あーじゃあちょうどキリいいから次セーブポイント見つけたら、あ、今度はまたなんか雰囲気が変わりましたね。なんか、いやー、さっきまであのインスタと比べたら今度なんか雪なんか美しいね。よし、じゃあちょっと今回何再生時間じゃねえ、動画再生時間どんぐらいになってるのかわかんないけど、まあこの辺で終わりします。というわけで、ご視聴ありがとうございました。また次回のダスト実況でお会いしましょう。多分チャプター、うん、早いね。うん、そろそろチャプター4行って、チャプター5行って終わりそう。じゃあねー。